4度目の出場となる宮田成華21歳。今年1月、わー、ニアピン賞、ドラゴン賞、優勝の全てをかっさらい、番組初の完全優勝を果たした彼女。サバイバルの攻略には自信がありかと思いきや、まあ、運も味方につけないといけない。本当サバイバルって特殊じゃないですか。意外にも冷静。というのも、優勝最有力候補と目され参戦したチャンピオン大会で、自慢のビッグドライブを見せるも、大丈夫。あ、え、電池が落ちてきた。ずっと戻ってきたんですかね。え、ボールが150ヤード以上も戻ってきてしまうという不運に見舞われ、結局これがあだとなり5ホール目で脱落。完全に優勝候補で優勝すると思ってたからさ、その気でいたのに、ね、悔しい。悔しいよね。あれは悔しいですね、うんうん、あれは運ですね。アンラッキーで逃した最強女王の称号。しかし彼女にはある心情が、うん、なんか運って使えば使うほど強くなるんですって。だから使いまくれですよ。今年運使いまくれですよ。本当に絶対今来て、波が来て、アダスに波が来て、アダスが取る。最後は力強く勝利宣言。運を味方につけ有言実行となるか。